また、お座席にお座りの際は、シートベルトの着用が義務付けられておりますので、皆様のご理解とご協力をお願いいたします。途中の道路事情などにより、到着が多少遅れる場合がございますので、あらかじめご了承願います。車内に持ち込まれましたお手荷物は、カーブなどで飛び出さないよう、お足元、または棚にしっかりと収納願います。車内は化粧室を含め、全席禁煙です。終点までおタバコはご遠慮ください。羽田空港では、第2ターミナル、第1ターミナル、終点、第3ターミナルの順に3カ所に停車いたします。到着までどうぞごゆっくりおくつろぎください。